不完全とはいえ。ふざけるな。やれるもんなら。天空をめぐる星々を。我が敵を撃て。我が敵を撃て。者の傷を癒したまえ。わしにもまだまだ先がありそうじゃな。
いやかの者の剣となれ。この私にやい負けるものですか。